どの選手もいや感じますが、強度がちょっと強いか。強度だ。いや狙って入った。強度フリーキックで先制ゴール。今シーズンの初ゴールを直接フリーキックで決めました。先制ゴールです。ジェフチバ。水戸は今シーズン初めてセットプレーから失点。でこれ兵頭選手ここ狙ってますよね。本間選手も手届いたんですけど、やはりちょっとコースもいいのと高さがちょうどキーパーとしてはきついんですよね。いや素晴らしいシュートを決めてきました。